أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。前回の金曜説教の最後で、私は聖なる預言者サッララーフ・アレイサラムの生涯に関する出来事を述べていました。そしてそれに関して、ホラート・ベン・ハヤーンのイスラム教を受け入れた出来事について話していました。彼のイスラム教を受け入れたことに関する詳細は次の通りです。彼は捕らえられて捕虜の一人となっていました。バドルの戦いの日、彼は負傷していました。彼は何とかして脱走することに成功し、しかし再度ムスリムに捕まってしまい捕虜となっていました。ハズレット・アブーバカルはこう述べました。あなたは今になってもまだ自分のやり方を変えないのですかと。彼、ホラートはこう答えます。もし今回私はムハンマドの手から逃れることができれば決して捕まることはないと言いました。ハズレット・アブーバカルはこう述べます。だったらイスラム教を受け入れた方がいいと。もし逃れるなら、それはイスラム教を受け入れると唯一の方法しかありません。そしてホラート・ベン・ハヤンはハズレット・アブーバカルのこのことを聞いて、聖なる預言者サッララッサラムのもとへ行きました。自分のアンサールの友人のもとを通りながら、私はムスリムであると宣言しています。そのアンサールの教諭は聖なる預言者サッララッサラムのもとへ訪れてこう述べました。彼はイスラム教を受け入れました。聖なる預言者サッララッサラムは神に身を委ねながら、インナミンコムリジャラムナキバノブイマニヒム。疑いがないことですが、あなた方の中にはその人の信仰はその人に任せる人たちがいます。つまりイスラム教を受け入れたのであればそれは彼と神の問題でありますからと。そして聖なる預言者サッラッサラムはそれを聞いて彼を、解放しました。自由にしました。またもう一つの詳細によりますと、ゼイド・ベン・ハルサの、が部隊長として派遣された戦いがあります。それはジュマーデル・アーカル・ヒジュラ歴3年に、キラダという場所に派遣されました。シーラット・ハトムン・ナビーンという、ミルザ・バシーラ・ムサーバ次長にてこう述べています。スレイム族とガトファン族の攻撃からムスリムはまた新たな問題に直面しました。クライシ族は今まで、北を通る貿易路、ヒジャズを通ってシリアに行っていました。しかし、クライシ族はその貿易路を放棄しました。なぜかというと、その道のアラブの諸部族はムスリムと同盟になってしまい、だからです。
ですから、このような状況下で彼らは沿岸沿いの道を通ることは大変危険だと感じていました。ただ、ムスリムを危険視していただけではなくて、彼らは自分たちがしたいことは、その諸部族がムスリムたちと同盟を結んでしまったため、これ以上ムスリムに危害を加えることができなくなったからです。ですから彼はこの道を放棄して、ナジェッドを通る道を選びました。それはイラクを通じてシリアへ向かう道です。そしてその道に接するアラブの諸部族も、クライ種族の同盟部族であり、ムスリムたちの敵でありましたから。そしてこの道、クライ種族が選んだこの新たな道には、彼らは同盟の部族がいたからです。そして彼らは、ムスリムの敵対していた部族です。スレイム族とガットファン族もその一つです。そしてジョマデュル・アハル月に聖なる預言者サララサラムは知らせを受け取りました。それは何かというと、クライ種族の貿易対象がナジェットの道を通ると。そしてクライ種族のその対象が沿岸の道を通るということは、ムスリムにとっても危険であったので、そのナジャットの道を通るということ、それを通るということはムスリムにとってももっと危険でありました。なぜかというと、その新たな道にはクライ種族の同盟部族がいて、彼らもクライ種族と同様にムスリムの血に飢えていたからです。そして彼らは、ムスリム、その部族と組んで、メディナへ野襲や奇襲をかけることも可能であったからです。そして彼らは、ですからこの道、その諸部族と同盟を結ぶために、クライ種族とも和平同盟を結ぶために、この道、この対象を止めることは必要であったのです。ですから、ゼーベン・ハルサを部隊長に任命して、教友たちの部隊をそこに派遣しました。クライ種族のこの大将には、アブ・スフィアン・ビン・ハルブやスファー・ビン・ウマイヤなどの著名な部族長たちもいました。ハズレット・ゼードは、懸命に、そして勇敢に自分の任務を全うしました。そして彼らは、このナジェットの道、ナジェットを通る道にあるカラダという場所で、この、敵者たちを止めることに成功しました。そして彼らの奇襲に関して、クライ種族は非常に慌てて逃亡を開始し、すべての貿易の品をそこに放棄したのです。そして、ハズレツゼードは、たくさんの戦利品と主に成功を収め、帰還しました。歴史家たちによりますと、クライ種族のこの案内役はフラという人物でありました。彼はその捕虜としてムスリムに捕らえられました。そして彼はイスラムを受け入れたので解放もされました。しかし別の伝承によりますと、ムスリムに彼は偶像崇拝者たちのスパイであったが、しかし後にイスラムを受け入れてメディナにヒジラトしてきたという説もあります。またもう一つの出来事、その間に起きたもう一つの出来事があります。それはカービン・アシュラフの暗殺であります。カービン・アシュラフはメディナの、リーダーの中の一人であり、聖なる元首サラサラムとの結んだ和平条約にも参加していましたが、しかし条約を結んだ後、彼は様々な騒乱を引き起こしました。そしてその騒乱を引き起こした結果、聖なる元首は暗殺の命を命じたのです。ブハーリの一節によりますと、ジャベル・ビン・アブドゥラ・アンフマによりますと、聖なる元首サララルサラムはこう述べました。カーベン・アシュラフを、カーベン・アシュラフと誰が対峙するのかと。彼は、アルラの預言者を非常に苦しめたと。そして、モハッバン・ムスルマが立ち上がり、聖なる預言者、サララウラサラム、私が彼を殺害しましょうかと。聖なる預言者ははいと答え、そしてモハンマド・ムスルマはカーブのもとへ行き、そしてこう述べました。この人物、つまり聖なる預言者が私たちにサデカを寄付を求めています。しかし、その寄付を求められることに私たちは非常に苦しんでいます。ということを言います。私たちは非常に苦しんでいます。ですから私はあなたのもとへ来たのが借金をするためです。
これに対してカーブはこう言います。神に誓ってあなたは彼に対して疲れるでしょう。ムハンマド疲れになるでしょう。そして、ムハンマド・マサルはそれに対して、しかし私たちは彼に従わなければならないので、私たちは決して彼を見捨てることをするのは良くないと。彼がどのような結末を迎えるかを見るまで私たちは彼を、見捨てません。ですから少しばかりのお金を貸してほしいと。そして、じゃあ預かり物として何か置いてけと言いました、カーブは。ではあなたは何が欲しいのですかというと、自分たちの女性を私のもとへ預けてほしいと言いました。私はどのようにして自分の女性たちをあなたのもとへ預けることができましょうか。だったら自分の息子たちを私のもとへ預けてほしいと言い、私たちは決して、すると彼ら、息子も預けることはできないと。それは、不名誉なことである。しかし私たちは自分の、武器をあなたのもとへ預けますと言って。そしてまたカーブのもとへ来ることを約束して、また夜に彼のもとを訪れて、そしてアブナイラも彼と共にいました。彼はカーブとの親戚関係にありました。そしたら自分の砦で呼ばれたので、彼らはカーブに会いに砦に行きました。すると彼は下に降りてきて、そして彼の妻は彼にこう言っています。あなた今どこに行くのですかと。カーブはこう言います。モハンマド・ビン・マスラマ、そしてナイラが来たと。彼らが呼んでいるから彼らのもとへ行くといい。そして彼の妻は私は誰かが血に飢えている声が聞こえると言いました。絶対に私は行くと、夜中に呼ばれたとしても行くと言って、行きました。そしてモハンマド・マスラマは2人の人物も一緒に連れてきました。カーブが来たら、私は彼の髪をつかみますから、そして髪を匂います。私が彼の髪をわしづかみしたのを確認するとすぐに攻撃してくださいと指示を出しました。カーブが彼らの元へ下に行くと、彼はチャドルで自分を身をまとっていて、香水もつけていました。モハンマド・マスラはこう言います。あなたのこのつけている香水は非常にいい匂いがすると。そんな匂いまで嗅いだことがないという。カーブはこう言います。私は、カーブはこう言います。私にはたくさんの女性がいると言いました。モハンマド・ビン・ムスリムはこう言います。私はあなたのこの頭を嗅いでもいいですかと言います。はいと言って、そしてカーブは彼の匂いを嗅がして、はい。モハンマド・ムスリムが彼の頭をしっかりわしづかみにすると、髪の毛をしっかりつかむと、仲間たちにすぐ彼を捕らえなさいと言い、そして彼らはすぐに捕らえて彼を殺害しました。そして帰還してムハンマド預言者にこのことを報告しました。またカーブの暗殺に関して、ブハーリーの解説本にはこう載っています。ムハンマド・ムスリマがカーブに攻撃し、そして殺害した後、彼の仲間の一人がハリスに剣が当たってしまい、彼も負傷しました。そしてこの剣、すると彼ら、その負傷した仲間もすぐに担ぎ上げてメディナに帰還し、ムハンマド・サラサラムの元を訪れました。ムハンマド・サラサラムは、ハズレット・ハリス・ベン・オースの傷口に自分の唾を塗ると、すぐ痛みはなくなりました。カービン・アシュラフの殺害に関して、シーレット・カートブン・ナビーにはこう述べられています。こう記述があります。私はその要約を今述べたいと思いますが、バドルの戦いが起きた後、ユダヤ人たちは非常にムスリムを憎悪するようになり、そしてバヌ喧嘩の追放もありました。すると他のユダヤ人たちは自分を改めるどころか自分たちの陰謀や策略にどんどん増していきました。ですからこのカーブの殺害というもの、この鎖の一つなんです。カーブはユダヤ人ではありました。ユダヤ教ではありましたが、民族的にはユダヤ人ではありませんなく、アラブ人であったのです。彼の父のアッシュラフという人物は、ある部族のリーダーであったのです。彼はメディナに来て、バヌ・ナズィール、ユダヤ人の部族のバヌ・ナズィールと同盟を結んでいたのです。
関係を深めていたのです。そして最終的に彼は非常に権力を持つようになり、そしてバヌ・ナズィールの族長のアブ・ラフェの、娘を、めとらせたので、嫁がせたのです。すると、その間に権力を掌握したのです。すると彼がその権力の大きさのありようとは、すべてのアラブのユダヤ人が彼をリーダーとして認めるようになったのです。また彼は非常に詩人でもあり、富もたくさん持っていました。そして自分の周りの様々な人物を自分の、富を通じてどんどん支配下に置いていったのです。しかし彼は道徳的には非常に大敗した人物でありました。彼は様々な策略や、謀略、企みによって企みを非常に起こしていました。彼にない悪徳はありませんでした。聖なる預言者がヒジラツしてメディナへお越しになると、カービン・アシュラフは他のユダヤ人の聖職者たちと共にこの和平条約に参加しました。その和平条約は聖なる預言者とユダヤ人との間の友好関係のために結ばれた、和平条約だったのです。ですから彼も和平条約には外見的には参加していましたが、内側では非常に憎悪と妬みと嫉妬の炎で燃え上がったのです。そしてその後彼は様々な策略、謀略、企みによってイスラム、そしてイスラム創設者に対して様々な企てをするようになったのです。彼は毎年ユダヤ人の聖職者たちにたくさんの献金をしていました。しかし聖なる預言者がヒジラツした後、彼らは自分の寄付をもらいに、施しをもらいにカーブのもとユダヤ人聖職者たちが来ると、彼は聖なる預言者について話すようになり、そしてユダヤ人の経典に基づいて、ムハンマド預言者について聞いたのです、聖職者たちに。すると聖職者たちは、これはおそらく彼はこの私たちの本に経典にある来たるべき預言者であるということは間違いないですと言います。しかしカーブは非常にそれに怒り、彼らは非常に怠惰で悪口を言って、彼らを帰らした。そして、その寄付も施しもすぐに止めたのです。しかし、ユダヤ人聖職者たちの施しはなくなると、生活ができなくなると、彼はまたカーブのもとへ移れて、私たちは間違いをしていました。解釈を間違えました。私たちはまた解釈についていろいろ考えましたが、ムハンマドはこのトーラで、約束されている預言者ではありませんということを言いました。カーブはそれに安心して、安堵して、また施しをするようになったのです。ですから、これは宗教的な迫害でもありました。その後、カーブのこの敵外行動はもっと危険なものとなり、そしてバドルの戦いの後は、彼の態度は非常に大きく変わり、また様々な企てや策略をするようになりました。そしてその結果、ムスリムたちにとっては非常に危険な状態ができ始めました。バドルの戦いの前、カーブが思っていたことは、このムスリムたちの、信仰や情熱というものは一時的なものであり、次第と衰退していく。風前の灯火となり、また自分たちの宗教に帰依するだろうと思いました。しかし、バドルの戦いの後、ムスリムたちが奇跡的な勝利を収め、そしてクライチ族のリーダーのほとんどが殺害されると、カーブはこう思ったのです。この新しい宗教というのは消えることはないだろうと。ですから、バドルの戦いの後、カーブはイスラムを消すために、破滅させるために様々な企てし、それをするように誓ったのです。彼のこの妬み嫉妬というものはいつ現れたかというと、バドルの戦いで勝利を収めたというこのニュースがメディナに飛び込んできたとき、カーブは、公に宣言したのです。このニュースは間違っていると、この知らせは間違っていると。なぜなら、ムハンマドたちがこのようなクライシの大軍に勝てるのはありえないということ。そしてクライシ族のこのような著名なリーダーたちが死ぬのはありえない。戦死するのはありえない。もしこのニュースが本当ならば死ぬ方がマシだと言ったくらいです。しかしその知らせが本当だということが分かると、カーブは本当にバドルの戦いがムスリムに非常に効力を与えた、強さを与えていることが分かると、彼は非常に嫉妬と憎悪に駆られ、すぐに彼は旅の支度をしてメッカに向かいました。彼はメッカに向かって、詩人でもありましたが、詩を通じて、
彼は自分の雄弁さを通じて暗い種族の中にまた憎悪の炎を焚き上げたのです。彼らの中にムスリムに復讐するようにそそのかしたのです。また暗い種族のこの扇動によって暗い種族がまた血にかけられるとカーバ神殿のもとへ連れて行き、カーバにかけてあった布を彼らに持たして、イスラムとこのイスラムの創始者を破滅させないかり、私たちは決して休まないという誓いを立て去ったのです。メッカでこのような復讐の炎を焚き上げて、彼はまた様々なアラブの部族を訪れて、反イスラムへと人々を扇動したのです。そしてメディナへ帰還して、詩を通じて様々な汚い誹謗中傷、ムスリムの女性、そして聖なる預言者の妻たちが死の対象としたのです。誹謗中傷したのです。そして最終的に彼は聖なる預言者を殺害する企てを立てました。そして聖なる預言者サララウスは言葉巧みに自分の自宅へ招待して、そしてユダヤ人たちに殺害するように命じていたのです。しかし神様のおかげで、事前に聖なる預言者はその知らせを受け取り、彼のこの企ては頓挫しました。ここまでこのような状況になると、そしてこのカーブの様々な罪、破壊工作、内戦の工作、条約の破棄、そしてこの殺害の企てなど、これらが頂点に達すると、聖なる預言者サララサランは、その条約に基づいて、ユダヤ人と、ムスリム、聖なる預言者サララサランの間に結ばれたものに基づいて、聖なる預言者は民主的にメディナの長であったのです。すると、これ以上、カーベン・アシュラフのこのような行いの結果、彼は殺害に値すると判断し、そして教友たちにその彼の暗殺を命じたのです。しかし、このカーブの様々な企て、策略になって、メディナはどのような状況であったかというと、これを公に宣言して、彼の、殺害内戦が起こる可能性があったのです。そしてその内戦の結果、たくさんの血が流れていることでしょう。ですから、聖なる預言者サラララサランは、このような大規模な流血の惨事を止めたかったのです。お互いに危害を加えないように。ですから、聖なる預言者サララサランが下した決定というのは、公に彼の殺害をするのではなくて、数人が、適切な時間に彼を暗殺するということにしました。そして、オウス族のモハンマド・ムスルマという人物にその任務を授けました。そして、どのような方法を駆使しても、自分の部族のサードの相談して、決定を下すようにと言いました。しかし、密かに暗殺するために彼を呼び出すためには、彼をおびき寄せる必要があったのです。すると、聖なる預言者はこう、述べました。モハンマド・ビン・ムスルマはサード・ビン・モアーズと相談して、2、3人の仲間、教友たちを引き連れて、カーブの自宅へ行き、そして、カーブを呼びになって、モハンマド預言者サラサラムが私たちに、施しをするようにと言ってきました。しかし私たちは非常に貧困に苦しんでいます。ですからお金を貸してくださいと言いました。カーブンは非常に喜び、神に誓って、あなた方は彼に、がっかりして彼を見捨てる日がそう遠くないと言いました。モハンマド・ムスルマはそれに対してこう言います。私たちは、ムハンマドの従うことを決めましたから、最後に彼の結末を見届けると言いました。ですから、お金を貸してくれますか？分かった。お金を貸しましょう。だから、預かり物が必要だと言い、そしてまずは、女性たち、子供たち、私が今先日したように、それを預かり物として
求めましたが、それを認めずに、最後にその武器を預けるということで、カーブは納得したのです。同意したのです。そして、モハンマド・ムセルマと仲間たちは、夜また戻るということを約束して、そこを行きました。そして夜、彼らは武器を携帯してカーブの家に行きました。そして彼を巧みに、自宅からおびき寄せて、しばらくして、最初から武器を携帯していたので、彼を剣を抜いて殺害しました。カーブは殺害されたのです。モハンマド・メン・ムセルマと仲間たちは聖なる現象を訪れ報告しました。暗殺が成功したということです。カーブが暗殺されたことが有名になると、ユダヤ人たちは非常に激情に駆られて、早朝からユダヤ人たちの使節団が聖なる現象を訪れて、私たちのリーダーのカーブ・アシュラフが殺害されたということ、どういったことかということを問い詰めました。聖なる現象は彼の意見を聞いて、あなた方はカーブがどのような罪を犯していったかご存知ですかと言いました。そして聖なる原者はカーブがいかに破壊工作、内戦工作、企て、和平条約の破棄、殺害の企てなどのカーブの犯した様々な罪を彼らの前で述べました。するとユダヤ人のその使節団は静かになり、聖なる原者はこれからせめて平和的に、そしてこのようなことをしないようにという指示を出せました。そしてユダヤ人の同意のもとにまた新たな条約を結びました。これからムスリムたちと平和的に暮らしていく、このような騒乱を起こさない約束をしました。そして、この条約はハズラト・アリの管理のもと、結ばれましたのです。歴史によりますと、その後、決してユダヤ人たちがカーブの名前を出して何か言ったという事実は残っていません。ですから、その当時のあった法に基づいてカーブに下された決定というものは、ユダヤ人たちがそれに関して沈黙を貫くということは、何も言わないということに関しては、それはカーブ・アッシュラフがその罪を犯していたことを認めたということになるのです。何人かの歴史たちは後にこう批判しています。それは何かというと、聖なる原者が無駄に彼を殺害したと唱える人たちもいます。それは決して間違った暗殺ではなかったのです。なぜかというと、カービン・アッシュラフは聖なる原者と和平条約を結んでいたのです。そしてそれにも、それだけではなくて、外部からの敵もやってきたら、ムスリムたちと一緒になって戦う約束もしていたのです。ムスリムたちと平和的に過ごすことも約束していたのです。そしてメディナで民主的な選ばれたリーダーであったリーダーは聖なる原者であるということも認めていて、聖なる原者が下す決定をみんなが認めるということも約束していたのです。ミザバシーレマさんによる歴史から証明されていることは何かというと、この条約をもとにユダヤ人たちは自分の問題を聖なる原者サラサラのもとへ送っていたのです。そして聖なる原者はそれの問題に決定を下していたのです。ですから、このような状況下で、カーブがこれらのすべての条約を破棄すること、そしてそれを放棄すること、それを実践しないこと、それだけでなくて、当時の政府を裏切ったということになったのです。これはムスリムへの裏切りという問題ではなくて、彼は当時確立されていた政府に裏切ったということです。なぜかというと、聖なる原者はその政府の長であって、そして国中に破壊工作を先導して、そして外部のアラブ、他の民族、部族も反イスラムとそそのかし、そしてそれだけでなくて聖なる原者の殺害の企て、そしてムスリムたちは当時四面楚歌の上階であったにもかかわらず、このような様々な犯罪行為をしていたのです。ですから、このステップを踏むしかなく、そしてその決定を下されました。
もし最近、どの国においても、ほとんどの国においても、このような破壊工作、反逆、そしてこのような罪は死刑に値することが多いです。最近イスラエルやパレスチナ問題もありますが、それは非常に大きな規模であります。そしてそれは許されるべきものではありません。そして二つ目の問題は、どのように暗殺されたことについてです。なぜ密かに夜暗殺したのかという問題です。それに関して覚えておかなければならないのは、アラブでは当時中央政権がなかったのです。彼らは自分の長、リーダーを決めましたが、そのリーダーの決定ではなくて、もし部族がそれぞれ自分の決定を下したいのであれば、彼らは自由であったのです。もし総合的な何か問題を決めるときは、聖なる元首サラサラムが決定を下していましたが、それぞれの部族は自分の部族に関する何か決定を下したいとか決定を下していたのです。ですから、このようなその中央的な司法制度や中央政権がなかったので、彼はどこに彼の、この行為を止めることができたのでしょうか。ユダヤ人たちに頼むべきだったでしょうか。しかしユダヤ人たちは彼と同じように様々な企て、策略、謀略をしていたのです。ですからユダヤ人のところへ行っても何も物がありませんでした。ガトファン族、スレマン族なども全くそうではありませんでした。彼らは3回も4回もメディナを奇襲する攻撃を、奇襲を企てていたのです。ですから、そこに行っても公正、公平な判断を得ることはできませんでした。ですから、このような状況を考慮して、ムスリムたちにとって彼のこの敵対行動、そして破壊工作、内戦を企てること、殺害を企てることを、そして国の平和のために、この時を見計らって殺害する以外方法がなかったのです。ですから、たくさんの市民の命が失われ、平和が壊されるようかは彼を密かに暗殺することの方が良かったのです。ですから、ヒジュラトの後、ムスリムとユダヤ人の間に結ばれた和平条約に基づいて、聖なる元首は普通の一般市民ではなく、彼はこの民主的な政府のリーダーとして選ばれていたのです。メディナにおいてですね。そして、聖なる元首はその決定権があったのです。様々な政治的な決定を聖なる元首は実践することができたのです。実行することができたのです。そしてそれを施行することができたのです。ですから国の平和のためにカービン・アシュラフを、死刑に値する決定を下ったとしても何の問題あるわけではありません。最近の西洋の学者たちがこのしている誹謗中傷というのは間違っています。なぜならユダヤ人たちは当時、なぜならユダヤ人たちがそれに対して何の反論もしなかったからです。聖なる元首が様々な罪状を述べたときですね。ですからその西洋の学者がする誹謗中傷は間違っています。また、この時期にハズレット・ハフサ・ベンテ・ウマルの結婚もありました。ハズレット・ハフサはハズレット・ウマルの、娘でありました。そして、聖なる元首サラッサラムとのご結婚についてこのような詳細があります。ハズレット・ハフサの、夫はバドルの戦いで戦死しました。メディナに帰ってくる途中に参戦しました。そしてメディナへの帰路を見て彼は亡くなりました。そして後に聖なる元首はこのハズレット・ハフサ、未亡人となったハズレット・ハフサとご結婚なされたのです。ハズレット・アブドゥラ・ベン・ウマルによりますと、ハズレット・ハフサ・ベンテ・ウマル・レタランハが未亡人になりました。すると、その亡くなった夫は、戦死した夫は、バドルの戦いに参戦していました。すると、ハズレット・ウマル・レタランホは、伝承によりますと、ハズレット・ウスマンにあったと述べています。そして、ハフサについて話しました。もし望むなら、ハズレット・ハフサをめとってほしいとリクエストしました。しかし、ハズレット・ウスマンは私は考えますと言っただけでした。そして何日かも待つと、ハズレット・ウスマンは何日か後に、私はこの時期に結婚すべきではないと述べました。ハズレット・ウマンによりますと、私はハズレット・アブバカルに会い、
私は自分の娘のハズレット・ハフサをあなたに嫁がせたいと言いますと、ハズレット・アブ・バカルは何も述べませんでした。ハズレット・ウマルによりますと、ハズレット・ウスマンよりも私はハズレット・アブ・バカルと話した時より私は拒否されたのだと思いました。そして数日間待った後、私は聖なる預言者サラッサラムがハズレット・ハフサとの結婚の申し込みをし、ハズレット・ウマルはそれを承諾したのです。そして嫁がしたのです。シラット・ハトムン・ナビン、この出来事についてこう述べています。ハズレット・ウマルの娘であったハズレット・ハフサですね。彼は、ホネース・ベン・ホザファという非常に敬虔な教友の一人に嫁がしていましたが、彼はメディナに帰ってきた後、彼は病気を患ってしまい、彼は亡くなってしまいました。彼が亡くなった後、ハズレット・ウマルはハズレット・ハフサのニカーについて心配するようになり、その時ハズレット・ハフサの年齢は20歳を超えていました。ハズレット・ウマルはハズレット・ウスマンと愛そのことを話しました。つまり私の、娘は未亡人でありますが、もし望むなら、めとってくれますか。しかし、ハズレット・ウスマンが返事をあやふやにして、同じことをハズレット・アブバカルにも問いましたが、ハズレット・アブバカルも沈黙を貫きました。それに対してハズレット・ウマルは非常に悲しくなり、そして彼は聖なる預言者のもとを訪れて、このあったすべての出来事を話しました。聖なる預言者はウマリを心配するんじゃない。神が望むなら、ハズレットハッサはウスマーンやアブバクリより良い、旦那、夫を見つけることができるでしょうと。つまり、聖なる預言者はその時に自分の娘、ウメクルスームをハズレット・ウスマンに嫁がせることにし、自分がハズレット・ハフサをめとることをすでに決定していたことがわかります。そして数日後、聖なる預言者サラサラは自分の娘であったウメクルスームはハズレット・ウスマンに嫁がせ、そしてハズレット・ウマルにハズレット・ハフサとの結婚の申し込みをし、ハズレット・ウマルはそれ以上、非常に喜んでそれを受け入れて、ヒジュラ歴3年のシェバーンの月にハズレット・ハフサは聖なる預言者サラサラムのもとへ嫁いでいて、聖なる預言者の家族となったのです。この婚姻が取り決めになった後、ハズレット・アブーバカル・ハズレット・ウスマンはそのことを知っていたので、聖なる預言者の許可なしにそのことを他の人に言うことはできませんでした。もちろん、聖なる預言者にその気がなければ、私は喜んでハズレット・ハフサの結婚を受け入れたでしょうと言いました。これには非常に賢明がありました。なぜかというと、ハズレット・ウマルの娘であったのです。そう、ハズレット・アブーバカルなどハズレット・ウマルというような非常に敬虔な教友たちと知られていて、聖なる預言者サラサラムとの関係が深かったため、お互いの関係を強化するために、そしてハズレット・ウマルとハズレット・ハフサのその悲しみを和らがされたために、彼女の夫が戦死したことによって、その悲しみを和らげるために自らその結婚することにしたのです。そしてもう一つのそこに懸命が何があったかというと、聖なる預言者の奥方が多いほど、女性たちのタルビヤやタブリーグの仕事が円滑に進むことができたのです。女性たちの教育ですとか、布教ですとか、ハズミザ・バシーラ・マサーブによりますと、ハズレット・ハフサが結婚なされた時は21歳でありました。ハズレット・アイシャの後、彼女は非常に著名な人物であり、女性たちの中でも非常に特別な地位を築いていました。ハズレット・アイシャとも非常に良好な関係で結べている。お互い非常にそしてハズレット・ハフサは読み書きをできました。あるハディスによりますと、あるサハビの女性ですね、シェファー・ベンテ・アブドゥッラーに彼女は読み書きを習い、彼女はヒジュラ歴45年に、亡くなりました。その時の年齢は63歳であります。そしてその時にハズレット・イマーム、ハッサンの誕生についてに話したいと思います。ハズレット・ハッサン・ベン・アリはヒジュラ歴3年のラマダンの月に売られました。説になりますと、
シェバン、ヒジュラ歴3年のシェバンとも言われていますが、オホドの戦いの1年後とも言われています。2年後とも言われています。しかし、ある本によりますと、最初の伝統が正しいとされています。ハズレット・アリはハルブと名付けました。しかし、聖なる預言者はその名前を変えてハッサンという名前にしました。生まれたから誕生から7日後にアキーカをし、髪の毛を剃って、そして髪の毛の容量と同じ量の銀を施しするようにと言われました。ウメファゼルによりますと、聖なる預言者を私はある時夢で見ました。ある時私の、えー夢で見たのが聖なる預言者サラスラムにその夢を話しました。聖なる預言者はそれは素晴らしい夢であると。それはファティマからある子孫が生まれ、あなたはその彼の面倒を見ることになり、ということになりますと、ウメファゼルは、聖なる預言者の叔父のハズレタ・バースの、奥さんであったのです。そしてハズレタ・ハッサンが生まれ、ハズレット・ウメファゼルは、非常によく面倒を見ました。そしてハズレタ・ハッサンは、聖なる預言者サラサラムの何か覚えていますかと言われますと、私は聖なる預言者サラサラムのおっしゃった一つのことを述べています。私はある時、施しのためにあった夏目詞を、口に入れてしまったと言います。聖なる預言者は私の口の中からその夏目詞を、取り出しました。それとある人がたった一つのカジュールで何の意味があるのでしょうか。しかし私たちにとって、ムハンマドの子孫にとって、サドカを食べることは許されていないと言っているのです。ハズレット・アナスによりますと、ハズレット・アナス以上に聖なる預言者に、似ている人はいないと言いました。ハズレット・アバースによりますと、ハズレット・ハッサンを、自分の膝の上に座らせていました。それと誰かが、聖なる預言者、あなたは非常に良いところにいる。すると聖なる預言者は非常に、乗られる人も非常に良いって言いました。また、ハズレット・バラーによりますと、私は聖なる預言者サラサラムを見ました。彼はハズレット・ハッサンの、自分の肩に乗せていました。そしてこう述べています。神よ、私は彼を友人とします。ですから、神も彼を友人としてくださいと述べました。また、ある伝承によりますと、ハズレット・エマーム・ホセンは、亡くなったのは毒を盛られたという説もあります。ミルザ・バシール・ムサ、ハズレット・ハッサンの誕生について、こう述べています。ヒジュラ歴2年の出来事について、ハズレット・アリとハズレット・ファティマのニカーについてくる出来事は述べましたが、そしてラマダンのヒジュラ歴3年に、つまりニカーが終わった10ヶ月後にこの子供が生まれました。聖なる預言者は彼の名前をハッサンと名付け、このハッサンは同じハッサンであります。彼は後にムスリムの間でイマーム・ハッサンとして有名になる人です。ハズレット・ハッサンは自分の顔立ちが非常に聖なる預言者と似ていました。そして聖なる預言者サラサランは自分の子孫をハズレット・ファティマを可愛がっていたように、ハズレット・ファティマの子孫も非常にこよなく愛していました。彼は何度か神を、私はこの自分の子孫を愛っていますから、彼何時愛してください。そして彼らを愛する人たちを愛してくださいと。そして何度も聖なる預言者サラサランは礼拝しているとき、ハズレット・ハッサンは足を持ったりとか、一緒に来て遊んでいました。教諭たちはそれを止めると、聖なる預言者は教諭たちを止めるなかれと止めていました。なぜかというと、その気が巻き荒らすことはできなかったからですから、この小さな子供の愛情を決して無駄にしなかったのです。ハズレット・ハッサンのある時、聖なる預言者はこう述べます。私のこの子供はセイヤである、つまりリーダーであると。そしてある時、神様はムスリムの2つのグループを和解させるという予言もしていました。約束されたメシはこう述べています。ハズレット・ハッサンは素晴らしい仕事をしたのです。彼はカラファッタから身を引いたという、カリフから身を引いたということです。すでに血が流れていたため、これ以上血を流したくなったのです。から、モアビアと和解したのです。ハズレット・ハッサンのこの行いによって、シーアは非常に悲しんでいます。ですから、ムスリムたちが全員亡くなって、納得していないのです。しかし、私たちは両者の、人はそれぞれの能力を
ています。ハズレット・ハッサンは決してムスリムの中にこれ以上内戦が起きること、血が流れることを望まず、和平を第一として、ハズレット・イマーム・フセインは何をしたかというと、彼は決してあのような罪深い人の手にベイトすることを気が許さなかったので、二人との、動機が正しかったということです。ですから私は、過去何度の説教でも言っているように、パレスチナ人の人たちのために祈ってください。そして今日も私が言いたいのは、そのまま祈りを続けてください。もう残酷がどんどんひどくなっています。ハマスとの戦争の口実、様々な罪のない子供たち、老人たち、女性たちが殺されています。様々な、すべてのこの近代国家と言われる人たちは、すべてのルールを無視しています。ムスリム諸国にどうか神様が知恵を与えるように。二代目カリフは72年前、73年前にある警告をしていました。それは何かと言いますと、ムスリムたちは結束すべきである。一つになるべきであると。一つ一つが殺されるのか、自分たちを破滅に向かわされるのか、それとも一つの力になって自分の存在を確保するのか、そしてそれを保持するのか、どうか神様が彼らにそのことを理解し、そして一つになる機会を与えるように。私はある人が私に教えてくれました。ウムラに行く人たちに対して、そこにいて、決してパレスチナの戦いの話をしていけないという、って言われています。向こうの政府はこのようなビザを発給するためにこのようなガイドをしています。もしこれが正しいのなら、これは非常に、不愉快なことであります。もちろん、ウムラの崇拝の義務は果たさなければなりません。その間に、このような話はないと思いますが、しかし、この虐げられているパレスチナ人たちのために絶対に祈るべきです。そして行く人たちは、このお祈りを覚えてほしいです。また、ムスリム諸国も声を上げていますが、非常に弱い声です。もちろん声は上がりましたが、それより大きい声は、ムスリムではない政府や団体、人々が上げています。どうか神様がムスリムたちに知恵と勇敢さを与えてくれるように。国連の事務局長も非常に良い声明を出すです。最近もよくその声明を出していますが、彼の声明にも何の価値もないようです。何の影響はないようです。この戦争が終わった後、もしこれ以上拡大する、そして世界大戦が起きれば、国連も終わりを迎えるでしょう。どうか神様がこの世界に知恵を授けてくれるように。もう世界は破滅を近づけているようです。そしてこの破滅の後残った人々が、神様が彼らに知恵を授け、神様に注意を向けて帰依する人々であるように、とりあえず私たちはこの件に関してたくさんお祈りをしなければなりません。どうか神様が世界に慈悲を授ける。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.